4年待ったオリンピック終わりましたけれども、どんな気持ちでしょうか。いや、まあ力不足か、力の、まあ、オランダとの差がちょっと開いちゃったかなと思いますね。1回目2回目それぞれご自身で振り返っていただいてどうだったんですか。振り返ってですか。まあ今までやってきたことと一緒です。はい。スタートラインに立つときっていうのはどういうことをこう意識というか考えながら。もう気をつけることを、修正するとこを気をつけてスタートラインに立ってます。2回目のときっていうのは前でオランダ勢がものすごいタイム叩き出してきました。もちろんそれも分かって臨んだと思いますけど、そういったタイムを見ながらのこう気持ちってのはどうだったんですか。そうですね、もう何て言っていいか分かんないですけど、まあオランダ勢に一歩先行かれてるなっていう気持ちで見てましたけど、3度目のオリンピックそれぞれにこういろんな思いを終えた時にあったと思うんですけれども、後悔というのはどうですか、これまでと比べて。いや、一緒です。はい、全部一緒です。バンクーバー銀メダル取って、まあ、その後あの右のももの怪我もあったりしましたけれども、この4年間というのは今どう感じてますか。まあいろいろあった4年間というか、まあ経験できないことできたんで、まあ良かったと、その点で言えば良かったかと思いますけど、まあ結果がついてこなかったんで、まああんまり、はい、まあ仕方ないですけど。いつも通りにこうレースに臨めたスタートラインには立てたんですか。まあいつも通りとはいかないです。やっぱりオリンピックなんで、いつも通りには絶対臨めないんで、はい。その中でこう自分の気持ちをどういうふうに持ってったんですか。もうとにかく集中して自分のことに、はい、それだけです、はい。最後に改めて今のその長嶋選手の気持ち聞かせてください。気持ち、いやもう悔しいです。情けないですけど、まあ、申し訳ないって感じです、はい。お疲れ様でした。ありがとうございました。